あ、始まりました。神保町放課後トーク。さあ、というわけでこちらの企画は放課後にみんなで集まって喋ったあの時間のようなトークを皆さんにお届けします。最高じゃん。はい、お客様からいただいたお題や質問に対してライブ終わりの放課後にみんなでトークしていく企画となっております。はいはいはい。というわけでちょっとこちらのボックスにお題があるということで、早速聞いちゃいますか。みんな何部だったの？僕バスケ部です。おい、僕ラグビー。ラグビー。俺サッカー部。何部？それ何？全員親友だぜ。無理やるな。よかった。よかった。じゃあちょっと石塚さん。何部？デブ。さしてくれないな。イエーイ。何部？デブ。コンブ。何部？ニキビコンブ。イエーイ。親友だぜ。違う。聞いていいですか、僕が。聞こう。はい。はい。引きますよ。1個目の題は失恋した話です。あ、失恋ね。あ、そう、5個目です。一個失恋、5文字史上一番重い言葉なんじゃない失恋した話。いかねえ。あ、でも俺、失恋じゃないんですけど、はい、いい話してもいいですか。失恋じゃなかったら失恋であってほしいかも、ね、じゃあ俺3番手いく一番手じゃ無理、はい、恋愛とかしてるんですか、石塚さんとか。俺1回だけあるよ。え、中1の時に。ああ、これでも本当に唯一の恋愛が失恋。うん、ああ、おお、なんか本当に前田敦子にの、はい、すっごい美人の。嘘つけや。本当だわ。嘘ついてるよ。マジマジ。前田敦子に。すっごい前田敦子に。可愛い女の子に告白されて。手紙でもう告白されてんじゃん。ごっついなんか B 語の紙にさ、ごっつい B 語シールこうなんかさ、おーあー周りで、ね、でめっちゃメッセージさ書かれてて、うん、マジか、うん、でここにちょっと返事書いてください、はい、あ、その返事書いてそれを送り返してた。そう、それでもう本当にこちらこそ送り返して、うん、で付き合ってたと思ってたんだけど、うん、まあ翌年明けて、うん、なんか俺の親友と付き合ってた。どういうことですか。いや、ちょ、わかんない。告られて、告白されて、OK です。 B 語のがっつりとした、はい、それいいよ、サイズいや、がっつりとした。中学生のさ、はい、ラブレターのこんなもんじゃない。中学生が知ってる紙なんて確かに A3 か A4 かもしれない。B5 なんてないよ、学校にそんな大きさの髪なのに。え、デートとか行ったのか、一緒に帰ったりしてないの。一回もしてない。え？え？だって同じ学校の子です。同じ学校のクラスは違う。クラスは同じ。同じクラス。それ返したの。直接返したの。直接返した。で、なんて言ったの。いや、もうこっちは別に。うん、うん、で、あっちも、うん、ありがとう。付き合いましたね、じゃあ。そうそう、一回絶対付き合ったはず、はい、そうですよね、今付き合ってますね。今付き合った。はい、で1ヶ月、まあ、なんか学校でちょっとアイコンタクト取るみたいな1ヶ月間。いいですね。で、LINE は？ LINE とかない。そういう連絡はね。メールもない。メールとかも一切しなかったんですよ。で、1ヶ月後に親友と付き合って。ユタ親友に。確かに。え、そっちが気になる。俺、付き合ってただけどな。ピンピンピン。いやいや、まだ生まれてねえよ。そこで生まれたって話じゃない。生まれてたんです。生まれてた。次の話。失恋から。黒い感情を表現しないと。お笑いに。音が流れてきて。ピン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 。キュンです。キュンです。もっと早くメンバー上がって。なんだよ、その怖い話。いや、その当時はさ、マジやられたわと。罰ゲームとかじゃない感じでしょ。そうそう、罰ゲームなのかなって思ったもん。確かに、ね、話聞いてて。いたずら告白だったぞみたいにいろんな人に言われたんだけど、うん、徹底でなくて、うん、親友にも聞いた、話した。そうそうそう、親友に言われた。ああ、お前と付き合ってんじゃなかったの。いや、俺と付き合ってるみたいな。かえ、怖いな。付き合う前に言えよな。確かに。そうそうそう、じゃあもう親友すぎて、そういうこともあるな。何も言えなくて。その親友とは今も仲は？まあ仲はいい。ああ、ええー。
結構この4人 の, あの恋バナの需要ってどんな感じですか？あんまないかもしれない。どんな感じですか、需要って？まあ一応、僕も小学校の時の失礼な話あるんですけど、はい、あの好きな子が転校生がいて、はい、その子のことめっちゃ好きになったんで、はい、告白しようと思ったんですけど、はい、その時友達と俺の親でこう水族館に行ってて、その時にその子のためにアザラシかなんかのキーホルダーを買って、はい、その子のために、で手紙書いて、ラブレター、はい、好きです、付き小学校なんで付き合ってとかないんですけど好きです、とにかく、うん、僕は好きって言って、そのキーホルダーとラブレターをその好きな子の親友に渡したんですよ、うん、で放課後これを渡しててくれと、うん、いや分かったっつって、うん、で放課後になるじゃないですか、うん、で、どうなったかなと思ってその親友を呼んで、好きな子の、うん、渡してくれたって言ったら、ちょっとごめん今それどころじゃないんだよねって言われて、でそれどころじゃないってこと、あじゃあちょっと来てって言われて、なんか連れてかれたんですよ。そしたらなんか廊下にその子が体育座りしてて、こう泣いてる感じなんですよ。で、俺なんかまずいこと、告白ってまずいことだっけみたいな、はいはい、なんで泣いてんのって聞いたら、なんか熱が40度出ちゃって、なんか今はガネの気持ちに応えてる場合じゃないって言われて、で、あ、本当だった、分かったって言って、そのまま卒業しちゃいました。え、じゃあ卒業までずっと熱40度あったの？40度ありました。一生帰ってこなかった。計算によるとね。計算によると。で、そのキーホルダーをつけてる痕跡もなく、ランドセルとかについてなくて、あれ、なかったことになっちゃったと思いました。っていう失恋の。え、でも僕、逆にそういう話あるよ。え、なんか、っていうか、2人ともさ、なんか、ちゃんと振られてなくない？なんか、結果ですみたいな。僕中学の時好きな女の子いて、はい、で、あの秋ぐらいに、冬ぐらいかな、僕があのインフルエンザで学校休んだのよ、はい、熱40度出てて、その時友達とあのメールしてたんだけど、なんか友達が逆に今告った方がいいんじゃねってあの言ってきて、僕も熱出ててわけわかんないから、あのメールで告白したら、あの意味わかんないんだけどって言われて、じゃあめちゃくちゃ変なこと、熱出てるんだけど付き合わないみたいな、うん、今じゃないかもしれないけど好きなんだよねってやってくれてたら、はい、え、学校休んでたよね、意味わかんないんだけどって中野くん熱出たらしいよとかなってんのに、メール見たら家にいるはずの体調不良の店さんが告ってきてる、ふざけてるみたいですもんね、うん、友達同士で、うわー、やだ、はっきり答えあんのもやだな、振られるとき。確かに僕も地元で、寿司屋でバイトしてバイトしてたんですよ、浪人中は。浪人中寿司屋でバイトしてて、その寿司屋のバイト先の女の子と付き合って、で、まあ彼女が働いてて、僕バイトしてない時に大雨だったんですよ。すごい雨で、もうその道路冠水みたいな大雨の日があって、その時にその彼女が出なかってきて、ちょっとどうしても私帰れないから、ちょっと迎えに来てほしいみたいな言われて、普通に僕は大雨で本当に道ももう進めないみたいな状態だったんで、うん、いやこれ僕が行ったらその行ったところで行ったところでだし、うん、何もできないし別に車持ってるわけでもないし、うん、その僕も死ぬ可能性あるじゃないですか、うん、確かに。だからもうその冷静にそのお互いのリスクを考えてその場でいようみたいな、その中は別に安全なわけでしょ、まあそう安全なんです、だからお互いそのじっとしとこうって言ったら振られましたそういうんじゃないみたいな、私を助けに来てほしかったのに、助けに来てくれないんだって、してほしかった、大男がこう水をこうかき分けて来てほしかったし、なんだその女っていう、そいつ好きかもしれない、なんで石塚さんだったらもう泳いでるかもしれない、ピンピンピン聞こえてくる奥の方から、ピンピン大雨の中泳いできたらね、なんだじゃん、ね、ピンピン風邪ひくだぜ、引くなしと次のトークテーマいきますね、行こう、はい、失礼の人間、いただきます。最近ハマってること、ああ、いいんじゃないですか、最近ハマってること、僕はまあ過失かな、え、過失、うん、どういうことですか、部屋の過失して、し始めた、うん、買ったんですか、過失器をさ、うちちょっと狭いから、はい、コンパクトなやつを買ったのよ、はい、でもあんま良くなくて上にしか行かなくて、あ、なんか寝るとき横に置いてても上にしか行かないから、はいはい、まあ、ちょっと斜めにしてみたりしたんだけど、でもダメだじゃん、
ダメじゃんってなって、まあね、全体に行ってないからね。で、なんかお風呂にさ、水張ってさ、はい、開けとくみたいな方法、はい、ああ、聞いたことある、うん、でも、毎日おシャワーだから、あいつ、はい、毎日お湯張って、ユニットバスだから張ってないところでシャワー浴びることもできないし、うん、だから、バスタオルをびしょびしょにして、今、いろんなところに干してるの。なるほど、うん、加湿器ぐらい買えるでしょ。加湿をし始めた。あるあるんだけど、でかいからさ、あちょうどいいだろ。でかいって言っちゃう、ね、逆にやっぱ夏は除湿にハマってたんだけどさ湿度をコントロールしてたんだ、湿度の支配室。あの高いお部屋じゃないから、はい、やっぱその外の環境にかなりさ、はいはいはい、外と同じみたいな部屋じゃ大体住んでると思う。まあね、芸人なんてね、夏はさ除湿したいからさ、はい、除湿剤を買って、はいはい、Amazon であの、はい、壁にかけるタイプのハンガーに合わせて、かけるために除湿剤で、だからどんぐらい除湿したか下に水が溜まってって分かるタイプのがあるんですけど、無臭だみたいな形してるやつ、それを使っててすぐ水パンパンになるなって思ってたのよ、はい、なんでだって思ってたんだけど、はい、謎が解けて、僕あの突っ張り棒にかけてたんだけど、いつもあのお風呂上がったらそこにバスタオルかけてた意味だ意味ないんだよ本当にマジで溜まってるな、加湿と除湿俺あれですね、ネットフリックスで、うん、今ハリーポッターが全部解放されたんですよ、それを片っ端から見ました、あどれから見た、え俺は炎のゴブレット、変だから、炎のゴブレットから、なんで4から、4から、あじゃあ5か4か、分からん、で次死の秘宝パート1みたいなやつ行って、なんかとんでもせん、何してんの、あれなんだこれ、ね、なんだこれなんだこれってなって、はい、一旦あのビートルズ何でしたっけ、あのファンタスティックビーストの方を挟んで、またなんか賢者の石みたいとかやってたら、うん、もう意味わからなかったです。誰頭から見たの、誰とか言って、何言ってんの、でも嘘ついてる、いやいや違う、なんか見たことあるじゃないですか、ハリボタって1回は、はい、だから、うん、いけると思うじゃないですか、はい、だから炎のゴブレット面白かったな、うん、そういえば、うん、こっちで、なんとなくわかるけど、あれなんだっけ、なんだっけ、はい、どういう意味だっけ、わ、はい、かんない、あ、死の飛行、そういえば面白かった、はいはい、見ます、あ、なんだっけ、ここなんだっけ、で、あ、そのタイミングでダンブルドアのやつ出たんですよ、ファンタスティックビースト、新しいやつ、ね、はい、そこ見るじゃん、それも3ですよ、そう、だからもう、しっちゃかめっちゃだよね、時系列が、順番は知ってるの、順番は知ってる、秘密の部屋、賢者の石、賢者の石、賢者の石、秘密の部屋、ゴブレット、アズカバの囚人、アズカバの囚人、ゴブレット、死の秘宝を、不祥の騎士団、不祥の騎士団、パート1、死の秘宝パート1、いや、じゃあ、プリンス、だからプリンス、死の秘宝を、パート1、2、そうですね、まあ一旦ね、なんでそんな厳しいんですか、ハリー・ポッター、じゃちゃんと見たらいい、見せてくれ、いやでも、ハマってるっていう、最中です、なるほどね、ちょっと見る系で言うと僕初めて今池袋ウエストグレートパーク見てます、あ、そう、今見てる、途中で見てるの、途中今5話ぐらいなんです、ネタバレとかしない方がいい、絶対やめてください、最後、はい、やばいね最後まこっちゃんが、はい、永瀬くんね、永瀬くんが、はい、ちんちん立つようになります、いや、そういう設定だったけど、そうなんすよ、そうなってますよね、チンチン立たないって言ってたのに、どんでん返し、どこで立つかを楽しんでください、うわぁ楽しみ、めっちゃ面白そう、めっちゃ面白いですよ、そういう話じゃないよ、うん、でもやっぱ豪華なんですよ、めちゃくちゃ、うん、今見るとね、佐藤愛とか、豪華、うん、もうあれね、渡辺謙ですよ、まず、ね、そうだ、そう、工藤官九郎がまず もう最強に面白い、ね、はい、その関連の作品全部見た方がいいです、はい、全部見た、全部見ました、マジでこれはずっと後ろまで見たの、まずは、トゥーヤングトゥーダイ映画の、おかなり最近のやつ見たよ、お前いきなり神木隆之介のやつ、神木隆之介のやつ見て、うぬぼれデカ見て、うぬぼれデカ、タイガンドラゴン見て、IWGP 見て、もうそれ、あと泣くな、泣くな原ちゃん、原ちゃん見て、謝罪の王様見て、ああ、それ以外もう作品ないです、え、俺の家の話とか、うん、マイコハーマン、俺の家の話は7話ぐらいでやめました、なんでだよなんかもう思った、俺の家の話はさ何話から見たの、え、3話3話あ、やってんなで全部むちゃくちゃじゃない、3話から見て、俺の家の話の10話は知ってる、何話が最初か、え、4、3じゃないですか、いや、そ1だよ、1、あ、1から1の次は1が、4、2だよ、2か、うん、いや、
で、1位の2の次は2の次が5 3だよ3か、うん、で、次6、8、9次が10、4、5、6 4、5、6あ、だからだ、なんか死んでたり生きてたりするから死んでたり生きてたりするから。塚さんは何かハマってますか？だから俺、見る系で言ったら、はい、あの You ってネットフリックスの、うん、You、You、You、君は全てストーカーの恋愛もの、ドラマ、君が全てってそういうことだったんです。じゃあこれめっちゃ面白いです、どういう系？恋愛ではあるんですか？恋愛です。あのストーカー、そうそう、本屋に勤務してる、はい、あの、まあ、ストーカー気質な男性が、はいはい、あの運命の出会いをしてしまって、はい、その人のことが大好き、とにかくものにしたくて、はい、ストーカーしまくる、しまくる、しまくる話、ストーカーをしまくる。これがまたちょっとツッコミどころ多くて、はい、結構接近するんです。ああ、危ない。いや、バレるでしょ。でもバレない、全バレない。ストーカー目線の映画で、ね、こうならないようにしないとなっていうのもあるし、ないじゃん。ボソボソ喋るからなんか怖いわ。その話、俺放課後喋ったことね。すごいボソボソストーカーで。ちょっとラスト言っていいですか？怖いですよ。ラストね、ラストお題、はい、はい、ラストお題こちらです。初めての彼女彼氏の話。すごい恋愛の話。恋愛多いな。恋愛の話、僕高校3年生の時できた初、うん、初、同じクラスで、はい、で、あの高校3年生受験でしょ、はい、受験で、あの、あっちはなんか推薦で先決まってて、はい、で、僕結構ガッツリ受験してたから、はい、ちょっと立場違ったけど、はい、あっちはなんか先大学入ると大学の課題みたいなのあるじゃん、はい、それをなんか教室でやってるから、僕そこでなんか教室で一緒に勉強したり、一緒に勉強っていうか、なんか同じ空間の感じを出したり、はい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 、付き合いそうな感じのまま、あの受験かな、受験になって、はい、で、あの大学受験、だから卒業した後かですけど、僕大学受験の合格発表、はいはい、僕一橋大学に合格してるんだけど、はいはい、なんか大学発表ってさ、家も決めるじゃん、そのタイミングで、ああ新しい、そう、家を決めるから、僕山口だったんで、はいはい、東京出てて、でも受かってるか分かんないから、あの受かったら、はい、親がなんか不動産に待機してて、はいはい、受かったらそこに電話かけてすぐ取るみたいな。なるほど、そういうことか。もうそのあの一橋大学の結構町だから、はいはい、すぐ取られちゃうとか。なるほど、なるほど。なくなっちゃうんですね、急がないと。そう、それだから待機させといて、受かったら教えてって言って、はい、で、僕受かったんだけど、あ、受かったなって思って、なんかその女の子に連絡しちゃって、え、まずいじゃないですか。連絡しちゃって、受かったとか言って、で、受かったなって思って、あ、親に電話しなきゃって言ったら、なんか第三希望ぐらいの部屋になっちゃって。僕はなんか中3の時に、もう中2までめっちゃデブだったんですよ、うん、あのラグビー部 で、うん、でめっちゃなんかメガネでインタみたいな感じなんですけど、うん、その中3になった途端になんかめっちゃ痩せて、うん、そので、まあまあ普通ぐらいの見た目になってたんですけど、うん、ある女の子がバッとこっちに来て、ちょっとあのマリマルちゃんが桜井のこと好きって言って、でその子はもう学校で一番可愛い子だった。嘘だろ、本当に、うん、でその子といい感じになって結局付き合って、ダイエット成功して、うんうん、でもやっぱその受験勉強で本当に忙しくなっちゃって、結局もう手も繋がないまま、もう2人で下校するだけの恋愛が3、4ヶ月続く。うわー、もったいね。でも本当に今思えばもっといろんなことできた。なんかデブの話してる時の俺の見方、なんかすげえ見てくるな。いやいやいや、そんなことない。そんなことない。見てました。今被害妄想だって。僕痩せたら、なんか一番可愛い彼女できたんですよって目でガッてやってくるんですよ。ちょちょちょ、俺もだって今でかい100キロあんだから。俺も中3の時に付き合いました。あ、中3の時は、で、なんか2人で朝早めに学校行って、なんか誰もいないねなんてやってたりして、あ、でも自然消滅しちゃいましたね。え、早っ、そんな誰もいないねって言ってたら、誰もいないねって、その子もいなくなった。いなくなりました。いなかったろ、最初から。え、あれ空想の俺が作り出した。その時痩せてました。めちゃめちゃ、めちゃデブ。今より生まれた時からめちゃデブ。幼稚園の時に小豚レースで優勝しましたね。小豚レース、小豚レース、幼稚園の時にマザーズ牧場行って、みんなで小豚レースやらされるんですよ、はい、で、俺が一番早かったです。もう意気投合しちゃって、
豚を。あ、豚と戦ったってこと。豚と戦、いや俺走ってないです、一緒に走るだけ。いけいけって言う。俺優勝しました。しずかさんはルースとパネル。俺マジ一回もいたことない。イエーイ、カラ人気。一応だから頭の中ではいる、はい、イマジナリー彼女。イマジナリー彼女。お前ユウ見るのやめろよ。やめた方がいい。え、その理想はいつまでに付き合いたいとかあるんですか。あの、カメちゃん同期です、はい、カメオ、はいはい、そうそうそう、と今ちょっとバトルしてるというか。あと、おー、先にカメオはもう26歳で、はい、もうちゃんとお付き合いして、はいはい、あ、そうですね、卒業して、俺もう25なんで、はい、もうあと半年後。あ、今あのリアルタイムっていうか、そのそカメオのゴースト、ゴースト、マリカのマリカみたいな、イマジナリカメオ、カメオ記録と繋がってる、イマジナリ彼女、そうそう。だからカメちゃんにはなんか負けたくないなっていうのあって、でもカメちゃんはやっぱ強いですよ、やっぱ俺話よく聞く、あ、僕は一番恋愛の話する人カメちゃん、はい、ええー、あ、そうだ、やっぱね、すごいです、強い強い強い、ただのおデブちゃんじゃないです。へえー、俺も、俺もそこ勝とうと今頑張ってるんですよ。なるほど。だから一緒に頑張りましょう。同い年だ。もういいって。カメオの話。もういいって。カメオさんの話。こっから。そんなことです。というわけで、はい、じゃあお時間になりました。はい、神保町の公式 YouTube チャンネル登録のまだの方はぜひお願いします。はい、そして拡散グッドボタンの方もぜひお願いします。それでは以上、放課後トークでした。ありがとうございました。